皆さん iPad のアプリめっちゃ入れてるでしょ。使うのかねこれっていうのまで。そろそろね、このホーム画面に入りきらなくて、画面の外のトワイライトのエリアにですね、アプリがいくつも入ってるなんてことがありませんか？貴重なホーム画面の土地を利用する有効な手段が一つあります。寺港さんは一番端っこの画面に使わないっていうフォルダを作って、デフォルトでインストールされてるけども、ほとんど使わないっていうアプリを入れてます。自分でインストールしたアプリでしたら、長押ししてタップするだけで、削除することができます。初期状態からインストールされているアプリは削除ボタンがありません。一般設定の中の機能制限を選んでみてください。寺港さんは FaceTime 使いませんし、 iTunes も iPad 上からは使いません。 Ping も使いませんので、この3つをオフ。全部消せればいいんですけどね。まあ本体のメモリーが開くわけではなくて、ホーム画面の土地利用っていうだけなんで、まあ、大した意味はないかもしれませんが、いくつかのアプリは消せるということでご紹介でした。ずいぶん前に iPad のお化けについてご紹介したことがありますが、再び別のお化けが現れましたので、ついでにご紹介。さて、ご覧いただこう。もう一度ご覧いただこう。なんとこれ使えるんです。っていうことで、お化けでした。怖い。